始めるか。でてって。気のケロス、外で人が暴れてるようだな。人らがなんだかわかんないけど、何者かと呼ばれる者が暴れてるかもしれない。いるうちなんだけど、なんだい。ベロームが出るから怖いとって言ってました。ちょっと怖いです。そうか、それでも行くのかも。それでも行くんかも。しかもノリノリだってな。どういうことだ言ったよ。まじでどういうことなの。俺は理解不能だよ。そのあれが。なんでこれジャンプできない。なんでこれしかジャンプができない。どういうことだ言ったよ。土管の入り方。なるほど。土管にもう一度半入りにはジャンプし、なかなかあれだな。全部丁寧だな。これどっから行けばいいんだっけ。まあ、とりあえずマックスで行こう。ここ、まあ、まあいいや、全部行くわ。全部網羅していこう。まずここだろ。あれ、ここじゃなんだっけ。ここじゃねえか。敵はまだ仕方でいいだろ。もらった。てるてる。俺たちはこれからどんどん先に進まなきゃいけない。テレテテテテテテテ、100人さんめちゃ暗いぞ。ボーベルいいだろ。ホロの壁、こういったわけなかねえをやってくるから。お前って何なの一体。今日からスクリーンで。テレテレ。この音がたまんねえ。叫び。やめなさい。私は一体何だと思ってるの。もうこれでいったべ。いった？よしぞ。テレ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 。変身すげバッチ変身すげバッチあれかマロかさらに上がるね。じゃあこれをもらっていくわ。トゥトゥトゥネズミ倒していくじゃん。倒すかじゃあせっかくだから。そんなにまあでも結構まあそこそこの味だな。トゥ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 。たまになんかワンモアチャンスみたいなもらえんだ。ワンモアチャンスワンスあげんだっけ。もう一回殴りますよ。早くしてくれ。俺はせっかちなんだ。とんでもねえな、なんか。マリオワールドにはこんな恐ろしい物体がいっぱいいるってことでしょ、よく昔のマリオコレクションとか、なんつうの、マリオワールドがその全然出てこなかった。もうこういった住人がいっぱいいるって結構恐ろしいな、おい。ちょっとタイミングわかんないぞ、これ。こんなやつがそこらへんうろついてんのか。ネズミはまだいいけど。聖水。ネズミはいいけど、だってまだこんな恐ろしいのがうろついてるなんてとんでもないあれだな。とんでもない世の中で。俺はどっから行けんだ。もうここ？ここじゃないか。もうちょっと先か。じゃあこいつも当たってくじゃあ、ついでに。こいつは電気で一発でいけるのかな。いけそうだな。トゥトゥ。全然余裕じゃないか。トゥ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 。まあ、序盤は余裕なんだよな。序盤は割と余裕なんだよな。多分途中からだよな。そこそこにきつくなってくるのは。で、俺が前行ったのはな、ここはもう、あれがないわけよ。フラワーがないわけよ。でも必殺技が使えないということなんで、普通こういうことするわけよな。回復しつつ増やすことができるっていう。まあ、あんま意味、まあ、正直あんま意味ないと思うよ。普通になんかシロップ買って、普通にシロップ買った方がいいんじゃないかっていうのが。まあ、とりあえず謎の行動をやってるっていう。全滅させるか、じゃあ、ここのやつら。スーパージャンプ。早いな、もうスーパージャンプ。もうそんな時期が来てしまったの。ドゥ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 。結構いい感じじゃん。何考えてるの。これ結構面白いんだよな。何考えてるの。この技は、敵の心の中を見ることができるんだよ。敵の体力を見るとともに、そのなんかなんつうの、必殺技をやらかしてもうた。で、なんだっけ。そう、敵の。ここは行く必要あんのか、ちょっと待って。おい、なんか同じことやってんだ。ちょっとこれ何があんの、ここ。何話して忘れてしまった。あ、何考えてるのか。何を考えてるの。トゥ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 。これは。やる必要ある。まあ、やるかじゃ。せっかくだから記念にやるかじゃ。テレサって言う名前で。おい、とんでもねえ野郎だったが。まあ、何考えたの。ライバラ見たらもんだよ。ライバラでさらにプラスなら敵の心が読めるっていう。敵によって色々変わってくる。
じゃあテレサの心じゃ見てみてください。世界の記念にこうだろ、このなんつうの、どういうことだよ、ね、このスポットライトみたいな、なんかあれがなんかその重なる直前みたいな、直前のところでこう押すと心がついて見れると、そういう感じだ。さあこれか、これか、おお、俺はどこに行けばいいんだ、やっちまったぜ、やばい、ミスったか、これはミスったか、俺はミスってしまったのか、やらかしたか、やらかしたか、誰もいねえじゃねえか、おい、ほゆく、ほゆく、なんたることで言って、てこれこっから行けるでしょ、あ、こうやって行けんじゃん、で、これはん、これどこ、俺もちゃんと、謎が謎が、俺入り口に戻ってしまった。とりあえずこっちから行くか、じゃ最初こう来たのか、じゃ最初こう来て宝取りに行ったんだっけ。俺もちょっと頭狂ってきたからな、もういいだろ敵は、そろそろもう十分戦って俺は満足をするほど確かな満足ですね。あれ、なんか登れるとこあったはずなんだけど、あれ、また戻ってきてんじゃねえかよ。なんで戻ってきたんだろう。おいー、今日はなんか落ち着かねえな。なんか落ち着かねえとか、なんか心がちょっと乱れてんだ、今日は。いつもに比べて。なんか落ち着きがねえんだよ。なんなんだ、この。一体なんなんだ、この気分は。俺教えてくれ。この怪奇現象は。俺、どこに行けばいいんだって、俺は。本来は、あれはどっか出る。まあじゃあトトロ行くか、じゃあトトロ行きましょう。なんかどっかあった気がしたんだけどな、俺が行けるようなところがあったような気がしたんだが、おいつも抜ける音がする、抜ける音がする、でこれでこう行けるようになると、ちょちょちょ、鳥の足はここだ、ここで俺が行ったのが、そうここなんですよ、俺ずっとこれ探したんだよ、見つかんねえなって。ここら辺いけるか、これ乗れればいけるか、おくそ、俺がやりたいことは、でここら辺でいけるかどうかちょっとわかんないけれども、とりあえず逃げよう、おい逃げるべ、逃げるとな相手が硬直するんだよ、硬直硬直してその上に乗ることができると。さあ行けるか、おい邪魔をするな、お前は邪魔をするな、でこれ誰だろ、いけるか、いけるか、いった、いった、こうだこうだ、よし、いったな、ほっほっ、慎重になるんだ、おお素晴らしいぞ、こういうことよ、こっちから向こうはいけないよ、帰った方がいいよ、つらい、強いよ、これは落ちれるの、これ落ちたら死ぬんじゃねえか、いや結構やばいの、結構やばいというか、まあ、全滅する可能性は、あ、いけないのか、あ、いけないじゃん、危ない危ない、こいつは触れてはいけない、もう完全にこれ中盤の多分終おしまいぐらいのあれだから、なんでそういうことするの、あなたは一体何なの、今日のあなたは一体、よし行くぞ、なんだよマジで、もうお前何なの、お前はこいつはベローム、こいつは何、ここに来る前にお前水に埋まったのか、まず俺はそれ知りたいんだよ、スーパージャンプ、いやジャンプでいいよ、スーパージャンプ俺できる自信がないわ、できる自信がないといつも俺はちょっとあれだな、ちゃんとしっかりとやらなければいけない時が来るのかも、おい231か、結構強いな、して可愛いんだな、舐めちゃうんだな、やめろお前、変態すぎたろお前、その行動は、じゃあスーパーちゃんがいます、おおおおお、あー全然いけねえ、全然いけねえ、もうこれ何回だっけ、30回だっけ、なんか30回投げねえんだよな、どっかのタイミングで、も
んで、あ、全然いけないぞ。マジで言ってんの？そんなことがありえんのか。ありがとう。スズメが嫌いなんだな。なってほしいんだな。そうか。カカシなってほしいのか。カカシスモン、お前何なんだよ。タイミングがわからん。もうタイミングはちょっと忘れてしまったの。なんでだやばすぎだろ。もうじゃあ、さっきのでも最後にしよう。我慢できないんだ。食ったか。出てってるね。もう俺このまま普通にジャンプで攻めていく。やめんか、お前。結構でも自由に食らうな。これ、カカシ状態になると攻撃は使えないんだよ。通常殴りができなくなってしまう。俺は練習しなきゃいけない。睡魔の水。お？なんだ一体。いったか？忘れてたんだな。水が溢れるんだな、そうなのか。帰れ。マジか。俺はこれを練習しなきゃいけないの、これは。もうできるかどうかわかんないけどな。空っぽじゃないですか。なんだこの音は。諦めろ。あいつは一体どうやって暮らしてたんだろうな。おい、これの ルーターも忘れてしまったの。てってかてってってってかてってって。じゃあ一応聞いておくよ。滝コースからスタート。最後に動いてコーナー詰めてくれ。お前何者なんだ。お前キノピオか。お前は何が起こるかは入ってからのお楽しみ。ててててまあとりあえずこれ集めてるだろ。今夜は別にそんな大したあれじゃないんだ。どうしようかな。じゃあ入るか。じゃあせっかくだから、せっかくだからな。もうこういう何かしらがあんねん。ててててて。いやなんかもうみんな幸せそうだな。とてもハッピーって感じが伝わってくる。ててててて。あ、この曲は好きだよ。もう道を忘れてしまった。とりあえずまずはケロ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 コイン集めていくか。じゃあどっかでフラワーもらえんだよな確か。いけるか。さあ来い。来るんだ。これもらえんのかな。これなんかもらえない時になってる気がするんだよな。レッテレッテテン。さあ来い。行け。行くんだ。行け。さあ俺に起こせ。早く。いいと、いくるか、いけるか。ありがとう。ありがとう。もらってくれ、ちゃんと。てててて。冷静に考えたら俺とんでもないことやってんね、今。滝に流されてんね。恐ろしい話だろ、これ。どっち。左でいいの？あー、右に。右に何かがあった。やらかしてもらったか。また今度行けばいいか。てれてて。はい、じゃあ切っかじゃ。なんか上と下のコースがあるのこれ。何？てってかてってってるてってってって。まあこういう感じだね。まあこうやってコインを取っていくと。あー危ね。そろそろあれじゃないか。もう一個か。どうせ頑張るぞ。もうそろそろじゃねえか。ほら。でさあどうなる。ほい、ほい、ほい。下が多いんだよな、コインは。基本的には。てんてけてってってってけて。もうだんだん速くなっていく感じがたまんない。そろそろ来るだろう。てってけてってってって。あれ、上か。まあ、いいか。こういう感じだな。ほい。そんな簡単に俺は倒せないぜ。おめえマリオ RPG 面白いな。純粋に楽しいよな。てかこれは上だ。あ、上だったな。もう俺はもう下で行く。いいぞ。結構いい感じなんじゃないか。懐かしいな。
えれ懐かしいな、本当に。これ何年ぶりだよ、これやったの、本当に。60、あ、全部取ったね。カエル公園、あ、そう、あ、そうなんだ。60の前で、お、終わった。あ、カエル公園、ケロケロ公園じゃねえか。1枚と交換。おぉ。のこのこコーラ。これは、あの、30コイン。他のルート行けば、まあ、またなんかフラワーもらえんのかな、どっかな、どっかのルートで。さあ、行くぜ、このまま。オーラ突っ走っていく。オーラ突っ走っていくんだ。てててててて。えってってて。さあ、行くぞ。おたまじゃくし。おたまじゃくしとか全然見なくなったな。昔なんか小学校のなんかさ、なんか、池みたいなところでなんか結構、飼ってたけど。ペッペッペペン。世界中の噂が集まってくる。ほう。いながらにしているのと知ってる。なるほど。羨ましい話だ。スーパーマリオ。やめろ、お前は。勝手に名前を変えるんじゃない。誰の許可を得て名前変えるんだよ。あまり強くなさそうだね。変えるよりすごいジャンプ。まったくよ。マリオばっかり褒めやがって。マリオ パーティーから外すかも。ふふふ。さっきの雨はやっぱりマロか。おい、やってるね、言ったよ。仙人っていう単語もなんか久しぶりに聞いたな。トゥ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 。10ゲーム。なかなか賢い。ほう。物知りじいさんがアドバイス。これは役さんなのね。なるほど。そのまま沈んでしまい。めっちゃ頑張ってるじゃねえか。じゃあマリオカートの次元は相当強いんだな。だってあれも、人とだってカートを持ち上げてるからな。とんでもねえ怪力の持ち主だな。こいつはまだあれなのかも。まだ見習いなのかもしれない。ててどうも。さあ、かかってくるがいい。過剰でやらなかなか手こまそうね。そうなのか。そうだったらば、マリオさんとしては早いところだ。ああ、そうでもないけどね。意外な事実。クッパ城にいない。おお。なんだ今のな。クッパ城のおかげで入ったその時、流れ星が7つ落ちてくるんじゃないの。ビッグな剣がクッパ城の縁掛けで暴れるな、お前は。クッパちゃんをぶっ飛んだ。どこか迷子になってるらしい。おう、カジオを追い出す方法も早いとかかんない。ぶちのめされたよ、とりあえず。次々に子供たちを送り出してくるような。おう、なるほど。ケンゾールもその一人じゃろう。まだまだ手強いのこれぞ。まあ、どうにかなんだな。おじいちゃん、星を見つけたよ。次の流れ星。今回の冒険、その星が非常に大事じゃね。大事なものより大事じゃろ。願いを叶える力があるとは信じてくれ。願いを叶える実況プレイか。まとめなくていいよ。もう結構だ。てまだ他にもいるなんて余裕だな。いつものクッパが相手じゃなそうだし。いつものクッパ。他人事みたいだね。マリちゃんと一緒に冒険出るのよ。すぐ寝ちゃう。僕平凡でターンを変えるって。お前って何を言ってるんだ、お前は。今まで黙っとったけど、どうした。実はお前は。変えるって何を。でーでってってーん。面白すぎだろ。いつものように おやつを食べていると。ふかふかしたものが流れてきた。おまろがなんか震えている。赤ん坊じゃった。パパママもおじいもわからない。ベルトに書いてあるマロという名前だけ。かわいそうなふかふかちゃんは孫の人だったんて。なんでマロは流されてきたんだじゃ。知らない魔法までものにした。
伊達にふかふかしておらん。どこ足の知らないところからやってきたのじゃ。僕は。うわあ！男泣き。おお、雷じじい。ここにも雷じじいなのか。いっぱいいるな。今は泣くときとは違う。マリサと一緒に冒険出るの。程よそうして。本当のパワーと本当のママに、ふかふかしてもらうんじゃ。じいさんもなんかちょっと震えてるな。そんなに悲しいのか。魔法はきっと役に立つはずじゃ。そこで嫌だって言ったらどうすんだよ。カエルじゃないんだよね。もう全部あっさり受け入れたな。頑張ってくれよ。水の中に突き落としたらどうなんだろうな、マロとかな。顔がもしかしたら溶けてしまうのかもしれない。寂しいもんじゃ。おやつを買ったんじゃなかったっけ？コールせんべい。てってってれ。あのぐらいの年頃使ったら強めちゃ多いぞ。キロキロの杖。武器は大事だ。これ大丈夫かな？俺このやり方大丈夫か？俺はローズターン。空見れどれどれ。空見れどれどれ。あのところにヒントがあったのか。そのヒントとは一体何であるのか。今わかるだろう。ドリンク屋、会員制のお店。おお、メンバーズカードがない人はこのメールでかまして。おたまドリンク、おたまドリンクってやばそうだな。全員30結構よくない？全部タリコ30回復する。帰る声交番所。それは帰る声。キャラクルコオリジナルグッズと交換しましょう。なるほど。あ、もう4枚持ってんだ。眠りだな。バイキルドとかそんな感じか。みんな強く、あ、これいいじゃん。みんな強くなる。まあ、多分いらないと思うけど。まあ、でもわかんない。それはそのうちわかるであろう。てんてれんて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 ん、なんで？音楽家なりでんだよ、そうか。キノコスキー大先生だな、憧れちゃうんだよ。空見れどれどれだな。トゥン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 。メロディーベイ。かわいい音がします。メロディを作ってみよう。てててて。出たな。音楽家である。はい。あ、これどうなの？何をしてくれるのこれ。なるほど。楽譜の見方とか忘れちまったやん。で、これがどう？ちょっと待って。ミスった。ミスってもだ。俺がやりたいのは、まあ、そのうちわかるだろう。正解のルートをやらなきゃいけないんだよ。で、こう浮いてると、正解だと。そうだ。非常に似ている。てててて。さあ、やるか。どこら辺だ？これ？こうか。ほ。ほ。空見れ。空見れ、ど、れ。ど、れ。空見れ、どれどれ。あそこにヒントあった。てんてんてん。楽譜を読むのってなんかもうやん、いや、小学生ぐらいが最後じゃないの？多分。中学校とかやった記憶ねえけどな。やったのか。アルトカード。アデュー。すげえ跳躍力だな。てってってて。まあ、ここでいろいろやっていくと、何か完成すると。いうわけだな。よう。グッとくるソンが特にねえな。てっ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 て、ね。で、まあ、これで会員カード見せると、アルトカードだね。足配。80結構強いな。てか、コイン結構持ってるな、意外と。てんてんてん。まあ、そんな感じかな。では。